流されてる。ちょっとすごい。家が流されてる。お前の家だよ。何匹来た？うわすげえ。奇跡的に俺の家が終わったんですよ。ここあるやばい。車あるまだ動いてる。やばい。あ、ちょっと待って、やばい。ありがとう父さん、忘れないよ。うわ人。逃げろ。やだね。いいから。あ、大丈夫、いなさい、ここに。大丈夫、ここまで登らない。こんなに高くないから。アパートとか大丈夫なの？うちはもう流れたよ。流れたよね。まだ来てるよな。まだ来てるよ。大丈夫ここ？砂煙全然見えない。うわー。もうおお、船上がるな。
波の高さが最大で10メートル程度と予想されておりますので、消防団員は身の安全を確保し、住民の避難等に当たるようお願いいたします。また、海岸付近や低い土地にいる方は直ちに高台へ避難するようお願いいたします。ただいま津波警報発令中です。津波の高さが最大で10メートル程度と予想されますので、消防団員は身の安全を確保し、住民の避難等に当たってください。海岸付近や低い土地にいる方は直ちに高台へ避難するようお願いいたします。清さんダメ。来てしまった。来てしまった。やらいだ。言い方も7歳だ。みんな終わりだ。こいつもダメだ。ただいま宮城県沿岸に大津波警報が発令されております。来た来た来た。まだ揺れてるよ。あなたか。